これこそ人間らしい姿だと心から思う。男性宅の防犯カメラが何度も異変を検知し、毎日子供が駐車場前の広場で自転車に乗っているのが分かった。大家さんは対策を考えたが、なんとチョークで車道にコースを描き、子供専用の走行ルートを作ってあげた。翌日、子供は最初戸惑っていたが、すぐにそのコースに沿って楽しそうに走り出した。大家さん自身も楽しみ、どんどんコースを改良していった。子供も毎日ここで思いっきり走り回るようになった。やがてこのコースには、次々と人や乗り物が集まり、ベビーカーまで通るようになった。心まで温かくなる光景だ。これこそ、人が何かを作り出す意味なのだ。